What's going on, my? どうも、リュウです。いきなりですが、僕はクリティカルシンキングマンです。以前の動画で留学のキラッキラなイメージをぶち壊し、皆さんを恐怖で震え上がらせたことと思いますが、今回は留学1ヶ月のリアルな感想を赤裸々に暴露していきたいと思います。学校教育は基礎中の基礎。留学に来て周り全てが英語になると、今まで何をやってきたんだ俺は。と軽く自己嫌悪に陥ります。学校で必死こいでやってきた勉強は、英語という世界のまだほんの先っちょだったのか、ということを痛感しましたね。でも学校教育が無駄だったかというとそうではなく、受験で死に物狂いで英語を勉強したからこそ、今の僕があると言っても過言じゃないですね。まあセンター試験では英語で見事に爆死して、立派な浪人生になりましたけどね。2週間で慣れる。人間の適応能力はマジですごいです。1週間目は掃除のおばさんに僕の歯ブラシで掃除されたり、緑茶を飲んで涙を流すなど留学生活の先が思いやられましたが、2週間目が終わる頃にはしっかりとベジマイトを食べてましたね。住めば都ですよ。住めば都。英語力は伸びる。これだけは言ってください。英語力は絶対伸びます。特にスピーキングとリスニングは嫌がおうでも伸びます、ね、僕の場合、留学当初部屋の水道が詰まって流れないっていう事態を受付に伝えるのに1時間かかりましたが、1ヶ月経って回線がぶっ壊れた時は15分くらいで解決しました。なので英語力は上がったんじゃないかなと思い込んでます。意外と一人の時間多い。留学は授業やイベントなので常に誰かといるようなイメージがありましたが、実際ぼっちの時間多いです。授業の課題など何かやることがある場合はいいですが、それがないと結局に時間を持て余します。特に僕が住んでいるフキトゥレという地域はまさに茨城のつくばみたいなところだったので、何もすることがありませんでした。暇な時間の過ごし方はすこぶる下手くそだった僕は、週に4回はキャンパス周りを延々と徘徊していましたね。周りのギャグが笑えなくて辛い。いや、これマジで辛いです。自分必要ってなります。大体みんなが笑ってる時ってスラングが飛び交っているので、なかなか理解が難しいですね。というかそもそも日本語と英語は笑いのタイプが違うので、仮に聞き取れたとしても、え、それおもろいってなる場合が多々ありましたね。でもみんなが笑ってる時に笑えないのにはなんか悔しいので、みんなに負けじと愛想笑いをしていましたね。でもそのおかげで愛想笑いのスキルがかなり身につきました。いきますよ。人見知りは治らない。英語ってすごくフランクだし、みんなオープンだから人見知りも治るんじゃねと思っているあなた、しっかりと明かします。皆さんご存知の通り、僕は根っからの人見知りになったので、大人数の会話になると途端に地蔵化しましたね。日本語でも人見知りなのに英語で治ると期待した僕がアホでした。ですがそうも言ってられないので、今は死に物狂いで人ミシリー脱却計画を企てているところであります。留学1ヶ月のリアル、いかがでしたでしょうか。世の中には留学のキラッキラした面しか言わない人が多すぎなので、今回は皆さんに僕の赤裸々な感想を忖度なくシェアさせていただきました。留学のリアルを知る機会ってなかなかないと思うので、僕はこれからも留学のリアルをじゃんじゃん配信していきます。もし留学って実際どうなのっていうことを知りたい方がいましたら、ぜひチャンネル登録をして見逃さないようにしてくださいね。以上、クリティカルシンキング